はい、どうも、メンヘラおじさんです。仕事終わって帰ってきてゴロゴロしてましたというところです。本編動画ね、ニュースよりもなんかメンタルについて語ってる方が伸びてたんで、まあ、メンタルについて話そうかなと。特にその、病気になった後のことですね。はい。本当に言うたら、自分がやれることの幅がすごい狭まるんです。で、閉塞感に見舞われて、一応、まあ、仕事に行ったり行かなかったりをしてるおじさんもですね、やっぱりその、闘病、今14年目ですけれども、最初の10年ぐらい、やっぱり闘病生活というか、薬の合う合わないとかの薬を、言うたらまあ、増やしたり減らしたり、量調整したりとか、いうことをやってる中で仕事をするので、まあ言うたらあんまり意識もなかったりするわけですよ。まあ意識あるんですけども、途切れ途切れだったりはするわけでございますよ。で、まあそんな中でも食ってかなあかんとなった時に、うん、まあ仕事は仕事ですると。だから、自己肯定感、だからできたものができなくなるっていうのって、やっぱり喪失感であるとか、その、まあ、自信を失うであるとか、そういうものがものすごいでかいんですよね。で、それを失ってしまうと、行動所作もなかなか、言うたら、これが本当に合ってるんだろうか、どうだろうかっていう、その疑心暗鬼になるわけですよね。自分ができてたことができなくなるんで。っていうようなところで、余計に、その、世間、対仕事に対してはですね、ものすごい自信がなくなるわけですよ。ただ、まあ、そうは言っても、少しずつやっていかなあかんというところで、本当にベイビーステップで、今日はここまでできたなとか、今日は起きれたなとか、今日は会社行けたなとかっていうのも積み重ねだと思うんですよね。で、積み重ねを、どういう形で達成感にするかっていうところが多分難しいと思うんですよ。なんですけれども、まあ、単純に言うと、僕は YouTube とかやってて思うのは、再生回数と視聴者数っていうのが数字で出てくるじゃないですか。なので、まあ、特にその、視聴者数は前後するんですよ。それは増えたり減ったりもしますけども、総再生回数はずっと積み上がっていくんですよね。なので、それを言うたら僕は基準にして見てるんです。だから、総再生回数が1000万回ぐらい行くように、じゃあ、ショート動画やったら、ね、大体1000回ぐらい回るから、じゃあ1万本上げたら1000回、1000万回行くよねっていうのが、もう超バカバカ、あらあらの、なんていうんですかね、計算で、思ったんで、そういう話もしたんですけども、だからそういう、一つは、目標感を持つ。まあ、長期の目標でも、1日1ページやるとかでもいいじゃないですか。人生長いですから。まだまだ、おじさんもまだ39年、まあ、人生前半で、ちょうどまあ、後半戦入り口かなっていうところだと思ってるんです。病気にならなければね。なので、そう考えたら、まあ、捨てたもんじゃないな、というところだと思います。早ければ早いほど、やっぱり、自信を失ったりいろいろするんですけども、それを、立ち直らずにそのまま、老後に、シフトできたらいいですけども、老後にシフトするにはまだちょっと早いんで、特に、まあ、言うたら若い頃に病気になった方とか、まあ、おじさんと同年代で病気で、困ってて、でも仕事には行かないといけないという方であったら、その、言うたら、失った自信をどう取り戻すかっていうのが、やっぱりこう、仕事、まあ、別に仕事と向き合わずに、障害年金で、家で引きこもるっていうのも手なんですけども、まあ、それなりそれでね、今度は楽しみを見つけるとか、いうことが必要になってくると思うんです。で、おじさん、今言ったその数字に、を言うたら、まあ見てですね、それを、まあ言うたら、ベビーステップでもいいからちょっとずつ、まあ例えば歩くの100メートル歩きましたとか、近所の庭散歩一周できましたとか言ったら、じゃあ今度は一周半できるようにしようかなとか、そうなんでいいと思うんですよ。そんな目標は、言うたら、今の自分とどうやって向き合っていくかの方が多分大事なんで、というところ。で、もう一つは、物の見方ですね。だから、現代の成功と言われるのは、今ね、パッと思いついてたのが、その電車、新幹線がいい、リニアがいい、っていう、まあ言うたら、もっとこう優雅に行くんなら、寝台特急の超高い水風ですか。あんなに乗るのが素晴らしいっていうのが、その世間の風潮なわけですよ。おそらくね。早い、あるいは優雅。でも、廃線になりかけたところの2両列車、1両列車に一人で乗ってゆっくり景色を眺めるっていうのも贅沢なんじゃないですかっていうことに気づくことが大事だと思うんですよ。
なので、なんていうんですかね、そういうお金さえ出せばなんとかなる世界っていうところから、もう僕はそういう戦いから抜けますっていう風な、このマインドリセットっていうんですかね、これをすることでだいぶ気持ち楽になると思うんです。僕だから YouTube に行けたのが良かったんですよ。仕事、まあ、このカシカシチャンネルって言ってて、仕事はほったらかしですよっていうのもなんなんですけども、仕事ってなると、その速さであるとか、優雅さであるとかっていうのは必要になってくるかもしれないと。まあ、優雅さもどっちかって言ったら、その、遊びの過程なんで、なんかまあ、金額こそかかるものの、その窓際社員的な感じで、この会社の中で、どう楽しむかっていうんであれば、その会社の中の、まあ、ゲームで言ったら、新幹線、あるいはリニアが良くて、その島風とか、なんか謎の寝台特急に乗るのが、ちょっとこう、なんていうんですかね、窓際で優雅にやっていくぜ、みたいな、Windows 2000とかって言われたりしてますよね。なんかそういうあれなのかなっていうところなんですけど、そこからフェードアウトしたし、はその他獅子類類、あるいはその弾かれた人たちはどうやって楽しむかって言ったら、山陰本線の細い単線列車に乗るとか、まあ三重で言ったら汽車って言ってるんですけども、その三重だ、まあJR のね、その尾鷲の方に行くまでの電車をね、えっちろちろ、あれも3時間ぐらいかかるわけですよ。単線の普通電車で行ったら、特急乗ったら多少早くなりますけども、なんなら名古屋から東京行く方が早いんじゃねえかっていうぐらいの遅さでぐるぐる回ってるわけです。でもそれを良しとするその心、その間にじゃあ途中下車じゃないけども、じゃあ一泊ゆっくりして、だから時間はあるわけですからね、こっちは病んでしまったがゆえに時間はあるので、その時間を使っていかに安くて美味しい店を探すか、その地方に行ってね、とかっていうところで心豊かに生きるっていうことは、でも最近そういう生き方もありなんじゃないかなっていう風な形で、YouTube とかよく見てる方、思うと思うんですよ。僕テレビもあれです、実家に送ってもたんで、もう言うたら今 YouTube に来て、 YouTube、あるいはそのテレビの面白切り抜き部分を YouTube で見る、あるいは TikTok で見るにもうとどまってるんですけども、それでも楽しくやれてますし、で、最近のテレビとか見てても、やっぱりその、トーク番組か、ちょっとまあ、ロケ行ってっていうような感じであれば、まあ、おじさんの言ってることそんな間違ってないと思うんですよね。田舎で、その、ゆっくり楽しむっていうようなやり方に幸せを感じたら、それはそれでいいんじゃないか。その、なんですかね、その、収入、金銭、スピード、そんなもので勝負するんじゃなくて、だからそこの土台に乗ってると、やっぱしんどいんですよ、というところで、そこはそこ。こっちはこっち。で、じゃあトータルどっちが楽しいかって言われたら、そんなん人によりますよねっていう話なんで、だからそこで人と比べずに自分のその楽しめるということを見出す作業、これも結構厳しいんですけどね。そうは言っても、こっちに振られたから、僕はなんか そこに入れないからどうしようって、おじさんももがきにもがいた時期もあるんでね。それは難しいですというところなんですけど、優先順位としてそっちを大事にして、じゃあその分で、飯が食えるだけの仕事をしましょうってなったら、おじさん最近そのランサーズとか一応登録だけはしてるんで入ってくるんですよ。まあ言ったら、月末だけ、3万円ぐらいで、経理の仕事しませんかとかね。あるいは、最近であれば、宅建、であれば宅建の IT 充設ができますよっていうようになってくれば、言うたら田舎でも仕事ができてですね、やれるわけじゃないですか。あるいは、不動産の仕事とかよく見てると、やっぱ宅建を持ってるとやっぱ強いっていうのがあるんで、だからまあ、そういう簿記2級宅建、っていうような、まあ言うたら新卒が取るような資格ですよ。まあもちろんその頭が動かないからどうしようかななんですけど、そこはちょっとまた切り替えて、ベイビーステップでじゃあ簿記3級からやっていこうかな。宅建が難しかったらビジネスホームの3級からやっていこうかな。でもいいじゃないですか。別に宅建じゃなくてもなんかその似たような、お悩み事を聞くとか、おじさん今はだってお悩み事を聞いてるような、こともしてるわけです。お小遣いあげますから、おじさんと1時間お話しさせてくださいってお話が来る時もあるんで、だそういう、なんですかね、そのサラリーマンとしてダメだった自分を卑下する必要は、まあ卑下するんですよ。まあ結局はするんですけども、その優先順位を1位に持ってきてたのをどんどん落としてやって自分の好きなことで固めてやると、で、それが成果が出だしたりするとですね、意外と心が軽くなるのでですね、そういう、発想をしてみてはいかがでしょうかということをつらつら喋ったわけでございます。はい、こんな感じです。以上です。